どうもこれです。今回ちょっとね、めでたいというか、まあ、記念みたいなそんな感じなんですけど、私、浩平、先々月をもちまして、初投稿から1年経ってました。よいしょー。ありがとうございます、ありがとうございます。もうこれ気づいたんが先月末、4月末ぐらいに気づいて、あれ俺そういや、初めて投稿したのいつだったっけって思ったよ。で、見てみたら、3月だったかな ?3 月半ばぐらい。初めて投稿、このチャンネルで初めて投稿してるから、もう1年経っとったよ。いつの間にか。せっかく1年経ってるんだったら、それの記念の動画かなんか撮ろうかなって思って。いやーもう本当に早いもんで、もう初投稿してから1年経ちましたよ。1年やで、1歳経っとんで。ほんまにな、年取ることにほんまに1年が早い。マジで。ほんで1年記念とかって言ったら、だいたいなんかそういうケーキとか買って食べるじゃないですか。だから俺ね、ちゃんとケーキ用意したんすよ。ちゃんと、できる男やから。しっかりこうやってケーキちゃんと用意したから。このケーキを食べながら、1年はちょっと振り返っていろいろ思っていること、考えていることを喋っていこうかなって思います。やべ、待って、ちょっと再生ボタン押したらさ、これ見て、服についたんだけど、最悪、初おろしなのに。まあ腹立つからちょっと先に食べていこう。これはティラミスケーキ。あのスーパー、ハローズ、ハローズで取ったやつ。これ300円するんよ。高いな。え、安いんかな、わからんけど。いただきます。うまっ。チョコかと思ったけど、結構コーヒー風味なんだよな。知らんかった。うん。最悪だ。資格の記念日なのについてね。俺さ、この1年ちょっと振り返ってみたんよ。何もなかった。マジで。マジで何もね。普通に動画撮って編集して投稿しての繰り返しぐらいで。別に何にもなかったな。なんかがめちゃくちゃ伸びたっていうこともなかったし、これだっていうものが特になかったなって、まだ模索中の段階かなって感じやな。もう最初の方はちょっと企画系というかさ、挑戦系 ?1 ヶ月再起動が一緒かとか、そういう系をやろうかなと思ったんだけど、だんだん、あ、これ無理じゃねきつくねって思うようになってきたよ。そこで、どうしたもんかなって思った時に、俺もともとプロタンとかカマクッサーとか、世間モッパン系っていうんかな、ご飯作って食べる人が好きだったから、自分もこれやるしかなくねって。料理も好きやったし、食べるも好きだったから、俺もこれやるしかないやんと思ってモッパン始めて、早、半年ちょっとになるんかな。いやでもまあ全然よくわからんな、自分の何がしたいんかどうかが。モッパンだと思ってモッパンに全振りしようと思ったんよ。ほんまに食べる人みたいな。最近マックとかミソトとかさ、新作出るたびに買って食べたりしとったやん。で、最初よかったんだけどさ、だんだんなんか楽しくなくなってきたやん。編集しようて撮影しようて。まあ、撮影するときは別にいいんよ。食べれとるし喋れとるから。ただ編集するときがさ、すげえなんか苦痛っていうかさ、なんかあれって。楽しくねえなーって思ってきたんだ、だんだん。で、なんでだろうなーって思ったら、俺さっきさ、プロタンさんとかカムクサさんみたいな、ご飯作って食べる人が好きって言ったじゃないですか。で、俺、料理するの好き、食べるの好き、で、喋るのも好きみたいな。あ、それじゃーって。料理っていうところがなかったから、ただ食べるだけの動画みたいな。動画構成自体が単純になっちゃうじゃん。挨拶、食べる、終わりみたいな。だから面白くなかったんかなみたいな編集してて。だから最近ちょっとまた、一旦そういうのに、お店で買うようなやつは一旦、ちょっとスローペースというかさ、頻度減らして、自分でご飯作って食べて、みたいな、そんな感じをお見せしようと思ってるんだけど、俺さ、もともと喋る系の動画も好きなの、喋るだけみたいな。ジブリ飯の動画でも言ったんだけど、アズさんだったり、カッツさんだったり、さらに前の学生の時とか、フィッシャーズとかだったり、はじめしょうじょだったりね、そういう、さあ YouTuber みたいな、そういう人らが好きだから、そういうのもしてみてえなって思うようになってきたよな、最近。まあ、このチャンネルの最初の動画見てみたらわかると思うんだけど、そういう系のやつ動画上げてるじゃないですか。だからまあ、ちょくちょくそういうのも上げていこうかなと。モッパン名にしつつ、そういうのもやっていこうかなって。まあ、さっき俺、1年振り返って何もなかったけどさ、やっぱそれでもやっぱ色々あるような思うこととか考えたこととかさ、YouTube の勉強するのに他の人の動画見たりするやん。もうめちゃくちゃ有名じゃないような、何千人だったり何万人ぐらいの人の動画見たりするやん。いや、俺の方がおもろいやんって。お前、せっかく悪い、せっかく悪いけど、めちゃくちゃ思うんだよな。いや、俺の方がおもろいやん。なんでなみたいな。この人でこんな言っとんのに、なんで俺こんないかんのマジで。はぁーって。思うことがいっぱい、めちゃくちゃ思うことがあったよ。マジで。まあ、それなりに自分で思えって思っとるもん動画上げとるから、余計に思うんだけど。でもな、その人らってな、大概な2年3年とかさ、長い期間続けとるんよ。だからそういうところを見て、あ、やっぱり継続なんだなって、継続大事なんだなって、まあ、その度にな、思うんじゃけど。今どうしても思っちゃうよな。堂々巡りというか。難しいよな。見られさえすりゃ絶対俺、いいねって評価もらえると思っとるから、正直なところ。
見れないさえすりゃって思って、でもサムネとかタイトルが多分ええ感じに撮れてなかったりするから再生されなかったり、実際はね見てもらってもそんなにいい評価もらえんかったからチャンネル登録もそんなにしてもらえてないわけだと思うんだけど、まあでも納得いかんわ。だっておもれえもん、だっておもれえもん動画。いやマジ俺の動画見て登録せんと、まあほんまセンスねと思うマジで。だっておもれえもん。 あとさ、俺さっき面白いなって思ってる YouTube の人でさ、アゾチャンネルさんだったりカットさんだったり、まあブライアンチャンネルとかあげたと思うんですけど、あの人はやっぱりおもろいやん、めちゃくちゃ。なんかその人が面白いみたいな、ワードセンスだったりやることなすことが、俺マジでそういう人に憧れとるよな。変な人、変な人っていうか、まあ面白い人なんかな。うん、なんでかって言ったらさ、俺なほんまに面白くないのがコンプレックスなんよ自分の中で。なんか昔からなんか自分つまらんなって小学校の時からちょっと思っとったんかな。友達とかおもろい人おるやん、やっぱり愉快な人、クラスでもみんな笑わせるような人とかおるたりするやん。ああいう人見るたびにさ、あこの人すげえ面白いなと思うんだけど、そのためにな、いやー自分なんでこんな面白くねえんだろうって俺も面白い人間になりたいなって思うんだけど、いやいややっぱり できないよな、思いつかないよなって。いやすごいなってほんまにな、憧れとったよな。憧れとったと同時に思んない自分がほんまに嫌いで、まあ、かえって何をするわけでもないんだけど、努力とかするわけでもないんだけど、だから YouTube でそういう人たち見たらさ、すげえ面白いし好きだし憧れるし、自分もなりてえなって思うよな。いやダメだ、今のとこクソ思うねえ、この動画今のとこクソ思うねえぞ、やべえマジで。なんかな、このカメラピッてつけて喋るときさ、なんか全然いつもの違うよな、友達とかと喋るときと。なんなんだろう、猫かぶりよんかな。俺普段さもっとまんまおかまべん出して喋るんだけど、なんかこうやってカメラピッてつけたらさ全然喋れなくなるよ。おかまべんもそんな出てこんし、出てくる言葉もすごいなんていうの、綺麗というか小綺麗というか、なんか可愛くぶっとるようなそんな感じなんよ。なんでなんだろう、え、万人受けしようとしてる俺、もしかして万人受けしようとしちゃってる。なんなんだろうな、ほんまもっと口汚いんだけど、口汚いし悪いんだけど、なんかね小綺麗になっちゃうよな。だから思わないから、まあいつかそのうちね YouTube でも素の自分というか、そうわりかしラフな感じで喋れたらなと思ったんだけど、そう岡山弁、さっき岡山夢やが、せっかく岡山弁喋ってるんだから、もうこの流れに乗っていこうっていうことで、もうバンバン岡山弁出していこう。多分他県の人に言葉が通じんかもしれんけど、もう岡山弁バンバン出していこう。ほんで俺ちょっと前からちょっと悩んでることがあるんよ。名前をどうしようか問題、これほんまに結構深刻よ。初めの時何にしようかなと思ったんよ、名前をさ。でも俺あだ名とかなかったし、なんとかチャンネルとかなんとかビデオとか TV とかつけるのちょっと恥ずかしかったから、もうそのまま公平だけにしようって思って、公平にしたよ。今になってちょっと後悔してる公平ってだけ打ってもさ、そんな出てこんやん、いろんなの出てくるが、俺だけポンって出てこんが。じゃからどうしたもんかなと。え、なんかいい案あります？皆さん、カノックスターとかプロタンニッキーとかカッツーとか、いやーなんかあるかな、公平プラスなんちゃらみたいな、公平に付属してなんかつけてみたいなと思ってる。スラッシュだったり、なんかプロタンニッキーだったりとかさ、もう考えても考えても出てこんのよ。だからもしなんかいいやんあったらコメントとかで教えてくれたらと思います。よろしくお願いします。僕の名前、名前です、名前、名前。そう、去年の3月11日に1本目投稿して、そっから投稿頻度はゴミだったんじゃなかったかな、確か。下手したら月に1本の時とかあったんじゃないかなんで、8月ぐらいから、ちょっとこれはいけんぞと思って、せめて週1にできるように頑張って週1に持っていって、で、そうだ、9月だ。9月にこのカメラ買ったんや、このカメラ。ちょっとスマホで撮ろうか。今撮ってるこのカメラちゃんを買ったんよ。このルミックス G100 だったっけ？この子買ったんよ。買ったらすげえやる気出てきたんよ。もうマジで信じられんぐらい。あ、よし、頑張ろうみたいな。やっぱ形から入るの大事よな、ほんまに。そっからな、週一ぐらいで、もっぱに振り切っていこうと思って。いやーでも、怠惰だよな。週一、ほんまもっとな、2日に1回、3日に1回、4日に1回とかさ、高い頻度出していきたいなとは思ったんだけど、まあ、アマチャンだから、俺アマチャンだから、すぐちょっと絞りきれんのよな。うん、まあまあまあ、ぼちぼち頑張っていきます。そうね。まあ最後に今後についてちょっと喋っていこうかな。まあ基本的にはモッパンを中心にやっていくっていうのは変わらんと思うんだけど、たまにこうやってほぼほぼ喋るような動画だったり、企画系なんか挑戦してみるようなやつとか、Vlog とかだったり、出していこうかなと思ってます。あと俺さ、歌ってみたをさ、1ヶ月前ぐらい出したんかな、カラクリピエロ。歌ってみたっていうのがマジで中学校ぐらいの時からの憧れなよな。俺の歌を聴いてほしいっていうよりかは、その歌ってみたっていうコンテンツを投稿すること自体が憧れみたいな。歌い手みたいな活動自体が憧れみたいな。なんか歌ってみたの動画も今後ちょくちょく出していくつもりではあります。曲に関してはまあ昔めのボカロ中心にとりあえず歌っていこうかな。もう最近のやつマジでわからんからうん、ちょっと昔めのやつをちょっと
中心に歌っていこうかな。これ歌いたいっていうのがあった時に、もしよかったらおすすめとかありましたらね、教えていただけたと思います。いつ歌うかは知らんけど、いつ歌っていつ投稿するかは知らんけど、もしよかったらね、なんか教えてくれたらなと思います。普通に普段聞いたりするかもしれんしな。で、動画の雰囲気編集っていうんかな、それに関してはさ、ちょくちょく変えようかなって思ったよな。多分動画ごとになるとは思うんだけどさ、モッパンだったらモッパンの編集の仕方、こういう喋り中心だったら喋り中心の編集の仕方、 Vlog だったら Vlog みたいな、まあ、使い分けじゃないけどさ、個人的に変えるかなと思ってる。てかそもそもがおかしいよな、モッパンやってんのにさ、なんかモッパンっぽくなくない？編集コロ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  BGM 変えたりさ、変に効果音でパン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 入れたりしてさ、もともと企画系だったりそういう YouTuber が好きだったっていうのがあるんだろうけどさ、なんか俺そんな喋りが面白くないんよ。思んねえから、ちょっとそのちょっとでも編集でごまかそうみたいな、ずっと同じ BGM だったらちょっと飽きちゃうっていうかさ、マンネリしちゃうから、場面ごとに BGM 変えてちょっとでもさ飽きないように工夫してるつもりであるんよ。ね、まずそこが普通のモッパンとは違うから異常だと思うんだけど、まあそこはまあ俺の動画スタイルということで、はい、変えずにやっていこうかなと思うんだけど、これ喋り中心の時とかは、まあ、そんな変える必要もねえかなとか思ったりするから、あとしゃねさんだったりカズさんだったりそういう人たちの編集を参考にしながらやっていこうかなと思ってます。できればさ、効果音少なめ、 BGM が変わるのも少なめで、文字もそんなに多くないっていうのがさ、いっちゃん理想よな。それの状態で面白いって思って見れるのがほんま最高の状態じゃない？だってほんまにもうこれがおもろいってことやん。人がパーソナリティ、そうパーソナリティの部分を高めていかなきゃな。エミリーチャンネルさんとかほんまにすげえなって思うわ。もう文字だけやんほんまに喋りカット文字だけやん。であんなおもろいからな。だから新しく動画に関しては物販中心だけど、たまにこういろんな変なやつを混ぜていくよっていうので、編集とか動画の雰囲気に関しては、あ、もしかしたらちょこちょこ変えていくかもしれんよっていう、動画の種類ごとに変わっていくよっていう、そういう感じかな今考えてるのは。まあ長くはなったんだけど、こうやって動画見てくれたりさ、チャンネル登録してずっと動画見てくれる人、応援してくれる人だったりっていう人が楽しめるような、笑ってもらえるような面白い動画を今後も頑張って出していきたいと思ってるんで、ぜひ応援のほどよろしくお願いします。応援っていうか、まあよろしくお願いします。二日ものですが、末永く。もうほんまに野望というか理想というか夢というか、ゆくゆくはさ、俺の動画が好きというかは、俺が好き、応援したいな、面白いなって思ってもらえるような、そういう面白いものになっていきたいと思ってるんで、頑張りますっていう。はい。宣戦布告というか、宣言です。頑張ります。もう、だらだら喋っちゃって、自分が何言ったか、何を喋りてんかもわからなくなってきたんで、今回こんな感じで終わりたいと思います。それじゃあまた次の動画で。バイバイ。